ブリジットはギルティギア・イブジェクスとギルティギア・バステッチとギルティギア・ストライブに出てくるキャラクターです。ヨーヨーとぬいぐるみのロジャーを武器として戦う賞金稼ぎで、双子の男子は不吉という村の迷信のせいで女の子として育てられた男の子になります。初登場時から人気キャラクターですが、キャラクターとしては本編ストーリーの重要なとこには一切関わっていません。複雑なゲームのストーリーとは別に絡んでいないキャラなので、今のところブリジットというキャラクターの背景を把握するにはウィキ情報を読む程度で事足ります。そんでなんで人気かって言われたら、可愛いからですよ。めちゃくちゃ可愛かったから人気出たんです。女の子みたいなすごく可愛い男の子というキャラクターの発想はブリジット以前からありましたが、2002年はまだまだ男の子という属性は黎明期であり、男の子という概念が流行り出す前に出てきたキャラクターでした。それがギャルゲーでも何でもない格ゲーから出てきたわけです。凄まじい衝撃を受けてしまった人もそこそこいました。男の子概念が流行り出すきっかけとなったキャラクターの一人と言えます。また格ゲーはアーケードゲーム主流の時代なので、ストーリーとかキャラ設定見る前にゲーセンに置いてある筐体でキャラクター動いてるのを見るのが最初になるわけで、ゲーム画面で動いているブリジットを見て可愛い女の子だとみんなが思うわけで、後に男の子だと分かってショックを受けるわけです。格闘ゲームは硬派だからという幻想がまだ少し残っている時代、若いゲーマーたちにどれだけ衝撃を与えたかというわけです。2003年コミッカーズの石渡大輔インタビューでは、すごい人気が出た、狙って履いたけどここまで国民が病んでいるとは思わなかったと語られていました。ブリジットのキャラクター設定としては、数百年生きてないし、生体兵器ギアじゃないし、時間操作能力もない、吸血鬼じゃないし、世界の危機を救わないし、戦うべき宿敵もいない、結構強いだけのただの人間の賞金稼ぎです。終戦艦2局の危険度判定はランク D。 ちなみに終戦艦2局はディジーの消息を知ってるかもというだけでブリジットに注目していて、ストーリー途中でディジーは発見されてしまっているので、終戦艦2局的にもブリジットはすぐに用済みになったと考えられます。エンディングの一つに双子の兄を追いかけるシリアスな雰囲気になったのもありますが、その後ブリジットの家族が出てくることは特になく、ブリジットのお兄ちゃんがどうなったかは一切描かれていません。ストーリー上重要人物じゃないのと、またエグゼクスまでは操作が難しいテクキャラでそこまでプレイヤー使用率が高くなかったので、ギルティギア・イブザードではブリジットはプレイヤブルキャラクターで出ませんでした。しかし日本でずっと人気あるキャラクターではあったので、日本でのキャラ追加希望の声は根強く、いざギルティギア・ストライブで参戦したら、Steam 同接数が瞬間的に5倍になるなど、プレイヤー数増加に貢献してくれました。そしてキャラの中でブリジットだけフィギュアが大量に出てる異常事態になっています。出しすぎだろってくらい出てます。ちなみに制作者の方でブリジットは自認女性であるって言ってて、男の子じゃなくて女の子じゃないのって疑問あるかもしれませんが、あんなん公式が勝手に言ってるだけなんで、今まで通りブリジットを男の子として見たい人は男の子でいいんじゃないでしょうか。ギルティギアアニメのデュアルルーラーズにもブリジットは出ています。こういった超人気のおかげでアニメにはメインキャラとして出れたので、今後のさらなる活躍と出番に期待したいですね。任天堂スイッチ版のギルティギアストライブも出たことですし、もうこうなったらブリジットを次のスマブラのゲストキャラクターに参戦でお願いします。ぜひお願いします。